人は必ず人より優位に立とうとする。他を下にしなければ自分が幸せになれないからだ。高い塔を作って頂に住む。やがては後から登ってくる者を阻む電界雲まで作って自分の幸せを満喫した。宮殿よ、これはお前の走馬灯か。お前にも命があったのか。せいせいした。指導者ワープが行方不明になりました。彼が戻るまであなたが職務をこなします。私は先の王ワープとは違うのか。質問にはお答えできません。彼が戻れば私は再び袋の中か。任務完了です。下がりなさい。ゴミを処分した。ありがとう。俺は人に自慢できる生き方はしてこなかった。君への仕打ちは謝りきれない。でもあんたに会って俺は大切なことを思い出した。それを忘れてなかったなら俺もこうなってなかったと思う。それは海馬も同じだ。あんたが好きだった。ロボットは俺が食い止める。カイバを頼んだぞ。あいつの心を開けるのはお前らだけだ。
は見つけたの。あなたが見つけられない記憶を。私にとってあなたはカイバよ。フリーズ、簡単か？簡単には殺さない。俺の力を思い知らせてからだ。なぜワープが全人類を統治できたかわかるか？俺の記憶を一度に広げれば、この星などひとたまりもない。みんな、レイラさん、ここは崩れる。気をつけて。聞かない。もうどうしたらファンは止まるんだ。終わり。ハンドル壊しちゃった。短気なのは体のせい。連鎖動力、これを止めればみんな止まると。止まったか？一服したいっていうのはこういう時かね。Thank you.
女神降臨。俺のお守りなんだ。記憶を見たんじゃないぜ。捨ててったのを拾ったんだ。親父が死んだのはあんたのせいじゃない。親は勝手に子供に尽くすんだ。あんたが望んでなくてもね。助けられた。やあ、っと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 。ネイロ、自分を恥じるな。大切なもののために生きる。している。お疲れ様。そろそろ交代の時間だ。守ろうとしている世界のこともよく知っている。幸せのための記憶タンクは何に使われた？いらないさ、こんな世界。たくさんの思いを知らないの？あそこへ行こう。あの植物に飲み込まれて一つになる。もう寂しくない。人類の進化のチャンスを逃すな。カイバ、これを知って。お母さんのこと。クソ。ヒョンヒョン、とどめだ。目障りだ。
前は死なない怖い子だ。あいつは何でも記憶している。そんなこと言ってない。真実の記憶だ。いくら飲み込んでも寂しさはなくならない。大丈夫よ。大丈夫じゃない。毒だ。お母さんに毒を飲まされたんだ。心配しないで。いや大丈夫、大丈夫だから。見つけたの、あなたのお母さんの記憶。あなたに毒を盛ったのはあなたを愛してたから。権力闘争からあなたを守るため、死なない量の毒を飲ませたの。あなたを愛してた。嘘だ。そんな記憶どこにもない。あるの。あなたも知ってるはず。お母さんは罰として物言わぬ動物にされながらもあなたを見守ってた。違う。バルがあなたのお母さんなのよ。違う。ガイバ、誰もあなたの心を埋めてやれない。そばにいれないかもしれない。でも私はあなたのそばにいたいって、会えなくても元気でいてほしいって心の底から思ってる。好きじゃないの、あなたの記憶よ。昔やってきた植物をあなたが追いやった時、あそこに忘れたの。その時あなたは分かってたから、寂しくなんかないって。お前はたくさんの記憶を奪った。お前の手は血にまみれている。また一人ぼっち。分かってる。裁きは受ける。でも海馬は渡さない。なんでだ。嫌だからよ。死ね。ただいま。僕のネイロ、君に会う前は何もなかった。お前は奪いすぎる。地面のありがたさを知れ。私の記憶は全部やる。だけど、もうそこへは行かない。もういらないんだ。うわThank you.
Devoted to you, I choose.